成功だ。これだけ大きくなればアホか。リリーさん、スーさん、これはどういうことなのでしょう。大丈夫だ。多分そろそろ。あ、コルネリアさんの体が縮んで。あ、私は一体さっきのは夢？夢だったんです。ご足労いただいちゃってすみませんでした。はい、夢にしてはやけに、さてお父さん、どう弁解するつもり？そうだよ、結局コルネリアさんの背は伸びてないし、アトリエの天井にも穴開いちゃったし、そのとにかく大きくすることしか考えてなかった。いやー、失敗失敗。お父さんの食費を屋根の修理費に充てるから、それまでずっとご飯抜き。今回は許さないよ。文句を言おうが泣き叫ぼうが絶対にご飯をあげないからね。そんな、ひどすぎるよ。